テントの中にハイズミマって虫が何匹かいたけど。優しく優しく、冷たいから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 センターに真下に置くと危ないんだ。よし、これちょっとどの程度かな。あ、やっぱパワーだね。出ますね。出るね。昨日のちょろちょろとはちょっと偉いですね。大丈夫だね。ちょっとこれ少し水を吸わしとかなきゃいけないから、ちょっと吸わしといたからね。15分ほど。15分ほど水を吸わしておきましょう。あっちもこっちもね。おお、まあまあじゃないですか。確実まあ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 じゃないですか。いいですね。おお、いいんじゃないですか。若干水多めにしたから上は硬いけど下は柔らかいみたいな。あともうちょっとね。
ます。